ロスレ祭公開からお知らせします。11時30分から黒船祭公式パレードが下田公園より出発します。こちらは広報下田でした。大使じゃないか。あ、なんすか。大使。歌ですね。なんか本名が出た。うん。
れる。こんにちは。こんにちは。こんにちは。Happiest American in Japan. ボストンもいるよ。1年のだから。はい、はい、
止まっちゃった。でかいのを電池以上来ないよ。いいからもうこの別にもう夏の後いいかな。
クアウトなんです。
ママあっちだよ、そうだよ。そうじゃママあそこ。そうじゃあそこママ。そうじゃこっち。あ、水戸黄門さんだほら。なかなか水戸から下田までは遠いですね、歩いてくる。そう。あれ、サボはあそこに、あ、いた、あそこにね。怖いよ。